悟りのすすめをご覧の皆さん、どうもジミハットです。イエーイこの始まり毎年一緒だねイエーイみたいな。ですね、今年2018年ですね、7月16日月曜祝日海の日にですね、9回目の悟りフェス開催したいと思います。イエーイ。ちょっとね、まだ取り出しでテンション低めなんですけど、悟りのすすめっていうのは、まあ、毎年悟りフェスの前に撮っている、僕らの、その、まあ、映像というか番組というとね、あれなんですけど、はいはい、撮って、まあ何倍か面白くなるはずの映像なので、最後までお付き合いください。よろしくお願いします。この番組では、タイムテーブル、当日のタイムテーブルと出演バンドの紹介、あとはその他ちょろっとした情報などなど、はい、はい、紹介していきたいと思います。そうですね、まずはプレゼントも9周年にちなんだプレゼント、そうね、9回目ね、はい、かれこれ、はい、ありますね。まあプレゼントの内容、渡し方などなど、この映像でしか発表しないのかな。うん、うんはい、ノープランな感じがすごい出てるんですけど、最後までどうぞお付き合いください。よろしくお願いします。悟りフェスの出演バンド紹介、イエーイ。バンドを紹介すると同時に、ここで初めて当日のタイムテーブルも合わせて発表していきたいと思います。はい、ではまず山田くんから紹介お願いします。まず今年もこのバンドから新旧ハイブリッドジミハットです。今年もオープニングアクトをやらせていただきます、新旧ハイブリッドジミハット、ギターの阿郷冬樹です。僕ですね、悟りフェス第1回目からずっと出てますんで、皆勤賞でございます。で、まあ今年も出れるということでありがとうございます。で、まあ、前のメンバーがライブやるっていうのはもうありえないような感じの、サービスバンドですんで、ぜひオープニングアクトからね、皆さん来ていただいて楽しんでってください。頑張ります。はい、次のバンド、アールズコート、はい、で、5時5分から、はい、はい、動画届いてますのでどうぞ。サトリフェス2018出演いたします、アールズコートです。ジミーハットと出会って早数年、毎年毎年悟りフェス、出演したいと思っておりまして、今年やっと出演することができます。呼ばれるかな呼ばれるかなと毎年思っておりましたが、呼ばれず、高倉さん遅いんじゃないですか。僕ですよ、僕北工場です。今年こそ、出演いたします。すげえ楽しみにしてます。よろしくお願いします。はい、イベントを楽しみにしてます。よろしくお願いします。楽しみしてなかったらどうすんだよ。そうね、はい、さあ、ジミハット頑張ろうおー頑張ろう、俺らも頑張ります。よろしく楽しみします。よろしくお願いします。ずっと見に行ってた悟りフェスに出られるのが嬉しいです。楽しみにしてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。続いての半端ねえバンドはこちら、ラブラブラブ。どうもこんにちは、ラブラブラブのベースボーカル寺井琴です。7月16日に開催されますジミーハットの、悟りフェス京都からラブラブラブ参戦させていただきます。ジミーハットとはもう7、8年ぶりぐらいのライブになるんですけれども、また一緒にライブができるということで大変楽しみにしております。
そしてですね、あのラブラブラブ今年で15周年、結成15周年になりまして、最近その15周年にちなんだ15 Age という曲をリリースいたしました。その曲もライブで披露できたらと思っておりますので、ぜひ皆さん楽しみにしていただければと思います。それではラブラブラブのベースボーカル寺井琴でした。バイバイ。続いてのバンドはウラニーノ。おい、どうぞ。ウラニーノです。まあ7月16日、251でジミーハットのイベントに呼んでいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。毎年、うん、意外と誘っていただいてて、そういえばそうだ、なかなかタイミングが合わずだったんですけど、夏でしょ、毎年夏にいろいろ被ったりしてましてね。5回ぐらい断っていいのかな。過去いや、はい、もう満を持して、満を持して今年は、はい、ありがとうございます。で、共演の皆さんもね、そうね、同世代の、はい、10年、15年の仲間たちですのでね、久しぶりに会う仲間たちと、はい、もうね、もうバッチバッチでやりましょう。お願いします。いい感じね、はい。では、必ず皆さん来るようにしてください。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、その次4バンド目になります。プレーム、あ、プレーム飛行機ね、飛んでる感じが決めてる、はい、日付はもう分かってちゃう。7月のね、あ、サトリフェス何回かで出させていただいてるんですけど、ね、今回あの映像をね、うん、コメントくださいということで、あの高円寺のライブ終わりなんですけど、やっぱもう悟ったものだけかね。さっき帰るね。うん、お疲れ様です。はい、まだね、連絡します。そんなわけでね、しっかりやっていきたいなって現場一度、あ、うん、思ってます。よろしくお願いします。戻ってきてるやん。戻ってきてる。続いて出演するバンドはカグライフ。カグライフ、まずはこちらをどうぞ。どうもこんにちは、カグライフです。サトリフェス2018出演決定おめでとうございます。ありがとうございます。まあ、サトリフェスもう今回で僕ら何回目か分かんないんですけども、一部の界隈からはもうサトリフェスといえばカグライフと言ってもらえるぐらい、浸透しまして、本当に、嬉しい限りです。まず今回僕らはですね、サトリフェスといえばまず豪華な出演陣、ジミーハット、サトリフェスでお会いしましょう。はい、サトリフェスは、トリオやります。高倉です。レンダです。山田です。ジミーハットです。イエーイ。サトリフェス、もう番組も後半戦ということで、ここまでね、先生を止めてしまおうと思ってたら、ここからプレゼントコーナーの説明があります。おお。毎年なんかプレゼント、なんかこうやっぱイベントだし、俺たちとしても持っててもらいたいしっていうところで、なんか記念になる人形を持って帰ってもらえたらいいなと思いながらも、やはり全員に渡してしまうのはちょっと甘やかしなんじゃないかと、うん、私思うので、はい、今回ですね、今までは去年とか各メンバーがそれぞれプレゼント用意してっていうのがあったんですけど、せっかく出てくれるバンドも、もう巻き込んでね、ご面倒をかけしようということでですね、今回は、まあ、ベタであるんですけど、サイン色紙を
3枚各バンド全員のメンバーのサインが入っていて、うん、でちょっと気の利いたコメントやイラスト細工なんかも施されてるんじゃないかなという、はい、この連絡をした際に裏にいるのドラム小倉君なんかジミーハット全員のイラスト描けるようにしてきますって言ってました。楽しみねものすごいちょっとディスられてる感じだったらやだねまあまあ、ちょっとその辺も期待でどんなものが出来上がるか、まあ、ちょっとねこれ当日に入った順に書いてもらう感じなんで、まあ雑に書いたバンドは雑にやってんなみたいな見ていただけます。3枚ね、3枚3枚3枚限定なんで、でこのプレゼントの方法なんですけど、サトリフェス来ていただいて入場ですね時に、番号札を、全員に渡すので必ずもらってください。番号札でそのうち3名、抽選というか、まあ、ちょっと抽選か選ばせてもらうんですけど、それはですね地味ハットライブ中におそらくベース山田くんの MC で発表されると思いますので、山田くんの MC は静かに聞いてください一切反応しなくていいです。静かに聞いてください数字だけを数字だけをね、もうそこは注目します。そしてそこで読み上げられた3名がですね、ライブの終演後にジミーハットの物販まで来ていただければ、そのカードと引き換えするので、絶対にもらってってください。もしねこう該当者がいないとか、ちょっと現場混乱しちゃうのでまあそれはその時考えますけど、まあ、とりあえずそのいった番号札ね、入場時の番号札はきっちり取っておいて、次ライブ中ベース山田くんの MC 静かに聞きましょう。はい、以上プレゼントコーナーでした。これねちょっと夏っぽい明るい黄色緑黄色水色みたいな素敵なポスター作りました。でこれあの当日会場に貼ってあるんで、終演後はもうね連絡がゴーって言ったら奪い合いでね剥がして取ってもらってね、はい、連絡がゴーって言わなかったら取れないのでその辺もよろしくお願いします。ポスター持って帰っていいですよ、終わった後ね、よろしくお願いします。というわけでですね、ここまで楽しくお送りしてきました里井のすすめ、おお楽しくねお送りしてきました。いよいよエンディングのコーナーとなりました。タイムテーブルも発表になって、プレゼントも楽しく用意してます。9回目で、まあ、もう9回もやってるということね、最高のライブしますとか、ね、当たり前なんだけど、とりあえずもう全員来た人で楽しめるイベントに、なります。はい、なのでぜひ7月16日下北沢のクラブ251遊びに来てください。会場でお会いしましょう。バイバイ。はい、じゃあ最後にここで恒例のあいうえお作文でサトリフェスの気合を表したいと思います。さあ行こう。遠くないよ下北沢、リュックはコインロッカーへ。フェスだもん、スーパーライブ、イエーイせーのって言っちゃったの